にちは。今日は重い腰を上げる決心をしました。ハンダ付けに挑戦しようと思います。こちらですね、まずここがですね、すごく抵抗になってですね、本来のですねバッテリーの性能を発揮できないということをですね聞きました。なのでここが抵抗になるらしいんですね。なのでここをカットして、これをもう直接ここにつけると、まず一つそれですね。でもう一つですね、モーターのこの端子、この端子もすごくですね、この端子もですね抵抗になるらしいんですよ。で遅くなると、なのでこの端子もですね、カットして、アンプから出てるこのコードをもう直接、ここにですねつなぐと、ここからですねここへ直接で、ここのモーターのところがですねピンになってこう抜けますので、よっ、こうですね、こう抜けるようになってますので、なのでですねここに直接ハンダ付けしてもルール違反にならないということです。で、ハンダがですね 50W くらいが、いいよと、教えてもらいましたので、 50W のハンダをですねホームセンターで探してきました。じゃーん、これです。 60W 相当、55W なんですね。見えるかな、 55W のやつですね。でこのハンダがですねいくらしたと思いますか、値段。なんと1300円。そんなに安くていいのかなってちょっと心配になったんですけど、まあ安いに越したことはないですからね、大丈夫だと思います。これでやってみます。それとあとはハンダですね。でハンダもですね、ラジコン用のハンダがいいよって、教えてもらいましたので、これラジコン用のハンダも買ってきました。なんかですね銀が入ってるらしくて抵抗が少なくていいらしいんですね。なんかこういうケーブルにですね、なんか芯に銀がなんかコーティングされてるらしくて、普通のでその銀がコーティングされてると抵抗が少なくなってるらしいんですよ。なのでですねハンダもね銀が入ってるやつの方が抵抗が少なくていいんですよみたいなことがこのハンダの紹介のところに書いてありました。とこのハンダと、あとはこの収縮チューブですね。収縮チューブ、熱で、あ、これは違うですか、収縮チューブ、それと、これブラシレスモーターのセンサーのコードの短いやつですね。今すごくセンサーのコードが長いんでね、こうモーターからうわーっと来てますので、それ短いの買ってきました。これですね今の状況です。ものすごくですね線がごちゃごちゃしてます。これでですね、ハンダ付けをしてすっきりして、しかも早くなるという、じゃあいろいろですねやり方をネットで調べましたので、その通りにやってみたいと思います。モーターをつけたままハンダ付けをしたかったんですけど、ここですねちょっとモーターをつけたままだとハンダ付け難しそうなので、大変だけどモーターをですね取り外すことにしました。モーターを外しました。よし、じゃあ、よし、そうしましたらですね、このアンプから出てるここのコードの、まあ、この辺ぐらいかな、この辺ぐらいで切って、でここに直接ハンダ付けします。あ
ンプから出てるコードのここを直接ここにハンダ付け。なのでまずこれをですね、ここについてるハンダを溶かして外したいと思います。さあいよいよハンダに火を入れますよ。よし、コンセント。いやー、つけてもう1分ぐらいなんですけど、なんかこの辺から煙が出てきてるんですけど大丈夫ですかね、コテから。めちゃくちゃ怖いんですけど。さあ、じゃあこれを溶かしてみますか。これでいいのかな。怖っ。お、熱っ、いいような気がした。熱くないな、熱くないな、溶けてないもん。いや、ビビった。いや、ちょっとあれだな、まだ温まってないのかな。煙はすごい出てるんですけどね。見えます？煙大丈夫かな。怖いんだけど。こんなに煙が出るもんなのかな。こんなに煙が出てますよ、コテから。いいのかな。怖っ。待って、ちょっと待って、これを使いますか。これを、怖いから。どうすんだこれ。まずハンダ温まってるかどうか見てみますか。あ、溶ける、温まってる。よし、いきますよ。いや、怖っ、怖っ。あ、溶けにくいときは一回これを垂らしてやるといいなんて書いてありました、なんかに。ちょっとやってみますか。うわ、こ、あ、ビビった、怖え。なに、怖え。全然取れない。取れない、取れないし怖い。あー、溶けてきたかも。熱い気がする。あー、溶けてきた、溶けてきた。あー、落ちた。はー、やりました。めちゃくちゃ怖いです。いやー、よし。よし、じゃあとりあえずこのピンを3つとも全部外していきます。なんだよこれ、怖えんだよな、なんか。あー、怖え。溶けてきた。うわぁ、ビビるね。よし。あー、熱い。やりました。よし、次はですね、この取ったピンをですね、ここのですね、先にですね、くっつけていきたいと思います。ESC のから出てるこのケーブルが何色か分からなくならないように、このこれだけはね、残しとくことにします。これね、このテープだけはね、ちょっと残しとくことにしますね。そしてですね、
ここにですね、これをコーティングしとくといいなんて書いてありましたので、これをコーティングしますね。ただこの向きが、これがあんまり下、上向きになってるとどんどんこれが浸透していっちゃうみたいなんで、じゃあちょっとハンダをですね、コーティングしますね、ここに。よいしょ。皆さんに見にくくて申し訳ないですけど、これこうちょっと導線の下から当てて、その横からつけるなんて書いてあったかな。ただあんまりやりすぎるとね、アンプに熱がいっちゃうのが怖いんでね。やばい、やりすぎかもしんない。一回話します。いやー、もっと手早くやんないとな。いけるな。お、怖え。これなんだこれ。出てくるのか。すいませんビビって。いきますよ。コーティングコーティング。よしよし。もう全部コーティングして。熱っ。おお、コードこの辺まで熱くなってますね。この辺は熱くないんでセーフかな。これは手早い作業がですね、必要だ なりますね。結構熱っ。根元の方は平気だけど、もうこの辺まで熱いっすね。よっ。この青の線はいたしますよ。青のビニールテープはですね、いたしますよ。ここはね、寄らない方がいいらしいです。からですね、これにですね、ここの上にですね、ハンダをね、乗っけますね。これぐらいでいいですかね。これぐらい乗っけてみました。見えるかな。見にくいくてすいません。さて、じゃあ3つ全部。熱いな、ここも。熱いな。熱いね。そしたらいよいよこれとピンとですね、ケーブルをハンダ付けしたいと思います。お互いですね、ハンダが乗ってますので、こうやって乗せて溶かすだけでつくはずです。ついたっぽい。なんとかですね、3つ、ハンダ付け、できました。いやー、仕上がりが汚いねえ。なんか焦げてる感じがするんですけど、大丈夫ですかね。これ黒くなってますけどね。
これじゃダメだよなんて声が聞こえてきそうです。さあ次はですね、ここのコードをですねとここをですね、こうハンダ付けしたいと思います。白い部分をカットします。これはな、色がついてるから分かりやすいですね。いいんだよな。よっよっ。これですね、これどうしたらいいんだ。これはどうすればいいんだ。切ってみますか。よっよっ。これ確かどっちに、あ、どっちがプラスかマイナスか分からなくなっちゃった。そう、元のをちょっと見てみますね。さてではですね、下準備ですね。この収縮チューブを先にここに通しておきます。よいしょ。収縮チューブはこの端子の長さの2倍は切ってつけてくれということです。さてでは下準備ですね。また、リード線にハンダをなじませていきます。どうやら今また YouTube で見て確認したんですけど、ここにですね、小手先にまず最初にちょっと乗せといて、で、乗らないな。乗せといて、で、ここにつけて、小手と導線の間にハンダをなじませていくと。こんな感じですね。したらですね、これにもハンダをですね少し乗せていきます。線が熱い。あー、線が熱い。一応ついたっぽいっすね。完全にハンダつけすぎですよね。まあでも恥ずかしながら完成ということにします。うん、こっちも完成。よし。そしたらですね、このですね、収縮チューブをですねライターで炙ってくっつけてモーターをつけて完成です。いやー、大騒ぎしてしまいました。よし。そしたらですね、収縮チューブをですねライターの火で炙って縮めていきたいと思います。アクシデントが起きませんように。いいのかな、このぐらいで。よし。よし。いいんすかね、こんなもんで。よし。こんな感じ、うん、いや
頑張りました。うん、さてじゃあ組み立て直しますか、モーターを。よっ、完成しました。いやー、すっきりしましたね。多分合ってると思うんですけどね。で、この周りすっきりしましたね。モーターの接続端子がですね、これがですね、なくなりましたね。で、余計な抵抗がなくなって速くなると、見た目もすっきり。ここもですね、直接これになりましたね、このプラグに。では動くかどうかですね、試してみたいと思います。入りました。この向きになるのかな。おお、ちょうどよかった、入った。おお、火が灯りました。スイッチ入りましたよ。よし、動く、動きまーす。おお、動いた。おお、わあ、めちゃくちゃ速そうな感じっすね。よかった、動いた。やりましたー、ハンダ付け成功しましたー。やりましたよー。嬉しいですね。達成感があります。いやー、恥ずかしながら一人で大騒ぎしてしまいましたが、なんとか、完成しました。うん、では皆さん、さようなら。